こんにちは、やすです。このチャンネルはですね、たくさん日本酒を飲んで、日本語と英語でどんどん紹介をしていき、ちょっとみんなでね、日本酒を飲む量を増やしましょうっていうチャンネルになっています。で、まあね、英語は話せるんで、一個の日本酒を飲むときに、日本語と英語でそれぞれ動画を作って、で、その時にちょっと気になっている話とかニュースとかを、クロスで、日本酒を飲みながら紹介するチャンネルになってます。で、ちょっと応援してもいいよという人がいたら、ぜひチャンネル登録してもらえたらすごく嬉しいですし、あと、なんだろう、おすすめの日本酒だったら教えてほしいです。で、今回飲むのが、多分この酒造さんから飲むのは初めてなんだけど、若林醸造さんっていうところの日本酒で、長野県の日本酒になるのかな。で、名前がね、月吉白純米大吟醸で、お米が美山錦を使っている。だからこれ月なのかな、お酒になります。じゃあ飲んでみようかな。こんなね感じで、ね、帯がしてあるんだよね。ダメだ。いや、自分こういうのは封を解く、開封する、開けるっていう作業がとっても苦手というか、ビリビリ破っちゃう、そういう感じの人なんですね。で、日本酒はですね、いつも通りこの鏡クリスタルのグラスを使って飲みたいと思います。これかな。てか白があってやるってことは、黒とかカラーシリーズがあるのかな。それでは乾杯です。まずは香りかな。おお、フルーティーで華やかな香り。いいね。好きだな、こういう香りも。え、味の方が。おお、むっちゃクリアで華やか。飲んだ最初にちょっとお米の旨味がするんだけど、最後にフルーティーな感じがして、ブワーって綺麗に消えてく。ああ、美味しいな。フルーティー、甘いフルーティー系の日本酒が好きだけど、もうちょっとすっきりめ、飲んだ時にパッと消えて、ふわーっと消えてく、すっきり系の日本酒がいいっていう人は、これ気に入ると思います。ちょっとね、美山錦の日本酒をそんなあんま飲んだことがないから、これがお米の力によるものが多いのかとかあんまよくわかんないんだけど、ちょっとね、おすすめなのはぜひ、若林醸造さんのね、長野県にある若林醸造さんの月吉の白純米大吟醸美山錦、ぜひ飲んでみてください。で、長野県ってね、人口一応200万人を超えてて、今年の4月1日現在で、222万で、202万2009人の人口、方が住んでいらっしゃって、1年前と比べると、ちょっと減ってます。2000人ぐらい減ってますぐらいで、他の都道府県と比べたらね、万単位で1万人とか2万人とか減ってる都道府県も多いから、そういう感じで見ると少ないのかもしれないけど、他の月はね、めちゃめちゃ出て、1万5、6千人平均で前年同月対比でどんどん減ってんので、皆さんぜひ月吉の飲んで、ちょっとでもね、長野の活性化につなげていきましょう。美味しいな。で、この前 CNN、 昨日かな、のニュースサイトをいろいろ見てて、ああ、ヨーロッ
ようやくいろいろ戻ってきたんだってアメリカも。CNN ってあのアメリカのこうニュースメディア会社なのかな。で、まあそれをこうケーブルの方で CNN 見たりとか、あとネットのサイトの方でいろいろニュース調べるときにも CNN 使うことはちょいちょいあるんですが、なんかコロナで給付金プラス金余りプラス、あとインフレでアメリカ人の給料むちゃむちゃ上がってますっていう状況が結構ずっと続いてたから、アメリカの家庭の負債額って減少傾向にずっとあって、まあ、金余りの状態がすごく続いててね。で、まあ使う先もないから、そのクレジットカードの残高、要するにそのなんかアメリカってちょっとね、アメリカの時ちゃんと読んどけばよかったんだけど、なんかね、勝手に毎月の最低支払い金額こんだけですみたいな感じで来るから、そこを払い続けてれば別に何も問題ないんだけど、それだけ払い続けてたら一向にこう使った額が減ってかないみたいな、そんな感じで、で、そのミニマムもね、むちゃむちゃ低く設定されてるから、それを使いつつ他のカードで別のショッピングをして、で、なんかクレジットカードの負債がむちゃむちゃ溜まっていくみたいなのがもうすごい状態化してて、ただまあ2008年のファイナンシャルクライシスと今回のコロナショックで、特に今回のコロナショックで全然ね、遊びに行けない2年間で金ばっかり溜まっていくし余っていくしって状況で、そこがかなりクリアにな、国民全体、アメリカ国民全体クリアになってたのが、やっぱ最近増え始めてて、まあ、日本よりも全然先にね、もうコロナなんかどうでもいいみたいな感じで、もう遊び歩いてたし、みんなお金も使いまくってたし、結構いろんなとこ旅行も行ってたしってことで、いや、なんかね、家庭のね、個人負債が 今年の3月の段階だと52.4ビリオンダラー、$52.4 billion でもうバーンって上がってて、まあ、大体年の上昇率が14%もこう個人の負債が上がっていくみたいな。いやー、クレジットカードの負債も21.4%ももう上がってて、いやいや、アメリカ人ガンガン金使ってるけど全然返済してないじゃんみたいな状況が再びアメリカっぽくなってきてます。で、BNPL、Buy の、BNPL は Buy Now Pay Later っていう、クレジットカードとは違う仕組みを使った、カップ払いみたいな、ちょっと使ったことが悪くないかわかんないし、日本だとなんかペイディとかそこら辺がやってるらしいんだけど、ちょっと具体的に使ったことがないので、ちょっとシステムの動き方が間違ってたら申し訳ないんだけど、それとはまた違うし、なんか、BNPL の方は手数料がめっちゃ安いからね、この消費者サイドからすると、そっちの方がむちゃむちゃ盛り上がってて、プラス金余りだから、そういうクレジットカードの負債額とか、ペイオフしてないっていうその額がむちゃむちゃ低いっていう状態がずっと続いてたのに、ここに来て一気に、みんなね、クレジットカードのミニマムペイメントだけ払って、どんどんカード使うから、どんどん限度額いっぱいまで膨れ上がっていく。で、大体アメリカ人ってカードめっちゃ持ってるんだよね。いろんなカードいっぱい使うし、でも全部毎月ペイオフするわけでもないから、で、ここに来て一気にそのね、クレジットカードの、ペイオフしてない額がボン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 上がってきてるので、むっちゃ金使ってるけど、むっちゃ負債返してないから、時のアメリカに戻ってるじゃん っていう。ちょっとね、これ気をつけた方がいいのが、給与上がってます、それに見合ったお金を使ってます、そしたら別に家庭の負債増えないっていう状況になるはずなのに、収入よりも支出が多い
ていう現状、しかも BNPL を先に多分使ってるはずなんで、そっちの方が手数料安いから。でも多分 BNPL も多分使い切っちゃった上でのクレジットカードの方に移ってるから、事態は結構深刻なのかな。景気も悪くなりそうだしね、リセッション来てるし。なのでちょっと、まあ、なかなか興味深い状況になっております。金余りかと思ってたら、結構あんまり個人ももう金ないかもみたいな状況。まあ、下手したらもしかしたらそのインフレがガンガンに上がっちゃったせいで、それによってリビングコストが上がってるせいなのかもしれないけど、ちょっとまだよくわかんないよね。ただこれが新しい多分トレンドの転換になるはずだから、もしかしたら重くのしかかってくるのかな。面白いな。もしかしたら想定より早く BNPL 関係アメリカ焦げつくかもね。去年とか特に2020年って BNPL 関係の株がめちゃめちゃ上がって、まあいずれ焦げついて、ちょっと2008年ぐらいのファイナンシャルクライシスの時みたいになんかボーンってなっちゃうかもしんないよねみたいな。でもそれは今すぐじゃないし、だってその BNPL 使う人ってもともと所得が低い人だからみたいな、そんな感じだったのが、あっという間に2022年のこのデータから読み取ると、もう BNPL の枠は使い切っちゃってるから、クレジットカードの枠使い始めちゃって、そこのね、カードをもう毎月全部ペイオフしないでどんどん溜まっていくみたいな感じになってるから、ちょっと想定以上にアメリカ人、インフレで給与上がってる層と、全然金ありませんっていう層に分かれてて、あんまりいい状況じゃないのかも。まあ、要注意ということで。結構こういう系のニュースって最近速攻日本語に訳されていろんな媒体で紹介されたりとかもしてるんで、多分ちょいちょい海外系のニュースを日本語に訳しますっていうツイートアカウントをフォローしておくと、一足先にこういう情報が入手できて、まあ、どういうふうに対応していこうかなっていう戦略を描きやすいのじゃないかなと思ったりもしてます。ちょっと自分はその、ね、もともと、日本語と英語ではメインで情報を集めて、中国語でもちょいちょい集めてっていうことで、もうちょっとなんかね、エフィシエンシー上げた方がいいのかな。わ かんないや、まあいいや。まあ今日はそんな感じかな。月吉のうまいので、ぜひ飲んでみてください。じゃあね。